死ぬことを命令された男の話。彼はほぼ裸に近い状態で皆の前に立たされた。彼を取り囲む人々は皆恐ろしいほどの巨体だ。そこに立っとけ。彼は大きな円の中心に立たされた。恐怖のあまり油汗が全身を伝い、足はブルブルと震える。突然、薄暗い部屋の奥からこの場にいる巨体の男たちが小さく見えるほどの大男が現れた。大男は怯える男の方へ向かって近づいてくる。もうダメだ。そう絶望する彼に向かって大男が叫んだ。死んでしまえ。相撲部屋の親方はがっかりしていた。入門したての新弟子が緊張するのはわかる。しかし、あんなに怖がって足が震えているようでは、厳しい勝負の世界ではやっていけないだろうと思ったのだ。